次、グッド編ですね。じゃあ、何したらいいんですかと。ということで、こういうセットした方がいいよっていう、グッド編をお伝えすると、まず一つ目が、前髪を上げる。もうただこれだけですね。この前髪を上げるっていうのは、もう短髪の人でも、長髪、頭が長い人にも、いけるし、誰にでも共通していける。まず1個目が前髪を上げるってことですね。で、これのなぜいいかって言ったら、さっき、言ったようにですね、肌色の白と黒い、黒色の髪のパッと印象に入る割合が違う。今これ7:3ぐらいの割合じゃないですか。黒色と肌色が、この7:3の割合から、こう前髪をちょっとね、こう上げるだけで、今5:5ぐらいかな、5:5ぐらいになるという、これだけでも全然印象が違うんで、前髪を上げるという、まず一番簡単で誰にでも当てはまる、グッドポイント一つ目ですね。次、グッドポイント二つ目が、艶系、ウェット系スタイリング剤でセットするということですね。で、これはまあ、マット系って分かりますね。このギャツビーの、ネズミ色とかは、マット系って言って、あと、グリースとかジェルとかは、ツヤが、ウェット系っていうんですけど、これ比較すると分かります？俺ピントじゃない。こっちがマット系でこっちがツヤ系なんですけど、まあ、あんま変わらんちゃ変わらんけど、どうする？やっぱツヤがある方がなんかかっこいいですよね。まあ、これ個人の意見なんですけど、まあ、これは完全に僕の意見なんですけど、このマット系とツヤ系ではこっちの方がなんか大人っぽい、感じがしますし、こっちはなんかセットしてるんかわからんっていう感じもしますし、絶対に、わからんな。絶対にこっちのウェット系の方が、まあ、僕はいいと思いますね。ということで、2つ目が、ウェット系のジェル、ウェット系のスタイリングで、おすすめが、ジェルですね。ジェルはツヤ系も出ますし、あとはワックスは油性なんですけど、油性やけど、ジェルは水溶性なんで、あの洗い流しがめちゃくちゃ簡単なんですよ。で、これ僕もこのジェルでセットしてるんですけど、ジェルめちゃくちゃパリパリに固まるし、洗い流しやすいという、もうジェル一択じゃないですかね。僕が使ってるそのドラッグストアでなんか適当に安いのでいいんで、一番安かったのが、まあ、これでしたね。このなんか柳屋ってどこですかっていうね。あれギャッツビーって、あ、マンダム、ギャッツビーとかはなんかマンダムとか、大手が出してるやつではない柳屋って、なんか老舗のお菓子屋さんみたいなあのとこが出してるやつですね。でもジャンボ 330g でなんか500円以内ですかね。めちゃくちゃ安かった。まあ多分ジェルは別に安いのでも何でもいいんで、ジェルがいいです。ってことで、2つ目はこのツヤ系、ジェルとかのツヤ系で、セットしましょうというやつでした。最後は3つ目ですね。グッド3つ目は、耳出しで後ろは生え際以内にセットして収めるっていうことですね。で、例えばこういうベック、まあこれ多分僕がセットしてない時ぐらいの髪型、僕がセットしてない時の髪型はこんな感じなんですよ。前髪めっちゃ長くてみたいな感じで、まあ前髪を下ろしてたらこんな感じですね。で、横も耳にかかってるしみたいな、後ろはまあ刈り上げてスッキリしてるんですけど、で、3つのポイント、耳は出して後ろは生え際いないっていうのは、髪型、してはいけない髪型の動画でも言ったんですけど、この
セットしてなかったらこうですよ。でもいけるかなこれ。例えばこれをセットしますっていうことでね、今耳かかってるんですけど、これね、あのジェルをつけたという想定で、ちょっと今ジェルめんどくさいんで、手洗うのとかこれ流すのとか、このセットしたという過程で、やると、こういう感じですね。こっちがビフォーですね。こっちがビフォーと、まあ、こっちが、セットした方なんですけど、垂れるな、十分垂れるな。こう後ろにちょっとセットしますわね、ジェルで。ちょっとこう耳がすっきり出るんで、ちょっと強引感あるか耳がすっきり出るんで、この耳を出してると、僕みたいにこの髪がめちゃくちゃ長い人でも、結構ちゃんと手入れしてるなみたいな、セットしてるなみたいな感じが出るんで、めちゃくちゃ有効ですね。耳周りとか首元が見えて、このすっきり爽やかに見えるで、絶対跳ねさせないですね、襟足は。ということで、これはちょっと強引ではありましたが、まあ耳は全出し、全出し、耳は全出しで、後ろは生え際いないというこの3つ目のポイントですね。ということで、グッドは前髪も、僕今やってるですね、前髪を上げる、そしてジェル、ウェット系、この柳屋ウェットでセットする、そして耳全出しの、後ろは生え際いないということで、今回の、メンズスタイリングまとめですね。まとめとして、髪の大切さが上がってきてるんですよね、コロナでマスクしてることによってっていうことと、髪の重要さってことは、まあ、髪型そしてスタイリングの、重要性が上がってきてるのと、あとは、NG ですね、したらいけないことをお伝えしました。で、ワックスのベタベタ油感と無造作ヘアとバチバチホストセットが NG ですよっていうのと、グッド編、これした方がいいよっていうのが、前髪上げる、ツヤ系、まあツヤ系はジェルしか言ってないですけど、ジェル以外にもグリースっていうのがあるんで、いつもセットしてるワックスにそのグリースっていうのを混ぜたりしてもいいですし、あとは、耳を出す、なるべくこう耳を、こっちかかってるのかダメだ、こっちかかってたわ、耳出して、首元をスッキリさす、髪が長くてもここしっかり押さえたら、押さえる、そう、髪長くてもこう押さえて、生え際以内に押さえれば、めちゃくちゃ印象は良くなります。ということで、今回以上です。ありがとうございました。